松潤キュンキュンキュン、松潤キュンキュンキュン、キュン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 。はい、こんにちは、こんばんは、松山潤です。松潤のキュンキュンチャンネル、思い出の歌をあなたにです。ここのとこ動きがちょっと出てきましてね、名古屋そして福岡にしょっちゅうではないけど毎月必ずように行ってます。そして、友達になった人とまた触れ合ったり、本当楽しいひとときを過ごしてます。もちろん仕事もさせていただいて、やっとですけど元気が出てきました。はい、それでは今日もハガキ読んでみたいと思います。神奈川県川崎市の麻生区、細田英子さんからいただきました。松潤キュンキュン様、はい、ありがとうございます。いつもいろいろと大ヒットした歌を取り上げていただいて、とても楽しく見ています。私の大好きな歌があり、ぜひ野良をお願いします。やめて下手な嘘。若い頃この歌と同じ経験生活をしたことがあり、ついつい涙することもありますとあります。抱いて今はただ、松山さんの歌い方で、そうですか、私の歌い方でね、はい、楽しみにしていますというおはがきです。ありがとうございます。ではいつ野良がヒットしたのかですね。1998年、平成10年とあります。長野オリンピックが開幕しました。それでヒット曲でいうと川中美幸さんの二輪草ですね。あ、流行語が私の大好きなダッチューノってあります。それから浜野大魔神が流行したみたいですね。こういう年に野良がヒットしたということで、私も何回か歌ったことないんですけど、ああいい歌だなと思っておりましたが、今日は挑戦させていただきます。松山潤で野良、聴いてください。やめて下手な嘘、抱いて今はただ雨に濡れたなら、帰り着いたあんた、いい女なら割り切ってあげるわ、誰となく惚れてないとダメなダメな人なの、好きよ好きよ好き、愛は一人芝居、だって二つ上、私そんな年、どうせ明日もなら街で悪さするの、泣き落としにはもう懲りて
いたのに、潮らしい顔を見れば、バカねバカね体が好きよ好きよ好き、愛は一人芝居、そう捨てたもの夢なんかきっぱり、尺だけどもしかしたら、これがこれが幸せ、好きよ好きよ好き、愛は一人芝居、愛は一人芝居。はい、いかがだったでしょうか。細田さんですね、細田英子さん、いただきましたので、まあ私の行く道の中の、ちょっとずれたところにある歌だったんで、とても歌いやすかった、気持ちが入れやすかったですけど、本当に細田さんの思い通りにいったかどうか知りませんけど、頑張りました。こういう具合に皆さんからおはがきをいただいて、もういろんな曲に挑戦していきます。おいおい、ド演歌もやっていきますのでね、楽しみにしていただきたいと思います。ではまたおはがきをお寄せください。ありがとうございます。松潤松潤キュンキュンキュン、松潤松潤キュンキュンキュン、キュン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 、松潤松潤キュンキュンキュン、松潤松潤キュンキュン。